どうも皆さん、こんにちは、ケンです。今回はネイチャーハイクで1番人気のテントクラウドアップ2と2番人気のテントハイバイ3を比較してみたいと思います。どちらのテントも一つの動画として投稿しているので、まずはそちらをご覧いただくとそれぞれの特徴がわかるので、先に視聴するとこの動画がよりわかりやすくなると思います。それぞれの動画はこの動画の概要欄の方に URL を貼っています。今回紹介する2つのテントはどちらも一長一短があって、どちらがおすすめかというのは一概には言えません。例えば重さで言うとハイバイ3の方は最小構成で 2459g、 クラウドアップ2の方は最小構成で 1200g と倍の差がありますが、ハイバイ3の方は雨でも快適な大きな前室がついていますが、クラウドアップ2にはそれがついていません。こんな感じでそれぞれに特徴があるので、今回はその特徴を見ていきたいと思います。では早速1、まずは大きさから見ていきましょう。ネイチャーハイクのクラウドアップ2とハイバイ3の大きさの違いはこのようにあります。前室がない分クラウドアップ2の方が小さくなります。故に収納時の大きさもクラウドアップ2の方が小さくなります。室内の大きさは実測でハイバイ3の方が 200cm、 160cm、 クラウドアップ2の方が横 130、 縦 210、 ハイバイ3の方が横に広く、クラウドアップ2の方が縦に長くなっています。ハイバイ3の方に全長 190cm のコットを入れてみましたが、入るには入りますがギリギリなので、テントの張り方によっては入らないこともあると思います。クラウドアップ2に入れたところ縦は大丈夫ですが、2人が横になることはできないと思います。それぞれのテントを1人で使う場合は特に気にしなくていいですが、2人で使う場合クラウドアップ2の方は荷物を置く前室が狭い分狭く感じると思います。雨が降っていて外に出ることができない場合、クラウドアップ2の前室で2人分の調理をするのは難しいと思います。ハイバイ3は大きな前室があるので、雨が降っても荷物を濡らさずに快適に過ごすことができます。2、次に組み立て方を見ていきます。クラウドアップ2はポールを1本しか使用しませんが、ハイバイ3の方はポールを3本も使用します。僕はハイバイ3を長く使用しているので組み立てには慣れていますが、慣れていない方は組み立てに時間がかかると思います。ポールを1本だけ使ったテントとポールを3本も使ったテント、どちらが組み立てが簡単なのかというのは一目瞭然かと思います。実際に僕が1から組み立てたところ、ハイバイ3は4分30秒、クラウドアップ2は2分20秒で組み立てることができました。3、次に風の強さについてです。先ほどポールが1本のクラウドアップ2の方が組み立てやすいと言いましたが、それはデメリットでもあります。ハイバイ3の方はポールを3本も使っているので、地面への接地点は6点なので、かなりの強風が吹いても耐えることができます。これはネイチャーハイクハイバイ3の動画でご覧ください。一方クラウドアップ2は触っただけでもグワングワンするので、ハイバイ3と比べると風への強さはかなり劣ると思います。4、完全自立式かどうかという点も大きな違いです。どちらのテントも必ずしもペグを必要としない自立式のテントです。自立式のテントのいいところは土の上や芝生の上だけでなく、屋根の下やコンクリート、駐車場などどこでも設置できるということです。ハイバイ3の方は完全自立式なので、文字通りどこでも 100% の状態で使うことができます。しかしクラウドアップ2の方はテントそのものは自立式ですが、前室を作るには必ずペグが必要です。なので土の上ではない場所で使用するとこのように前室がペタンコになってしまいます。テントとして使用できないわけではありませんが、完全自立式ではありません。自分がどこでテントを使うかによって決めるといいと思います。5、フライシートとインナーテントについて。今回紹介したクラウドアップ2は普通のテントなので、フライシートをかけた状態でも使用できますし、フライシートを取り外してインナーテントのみでも使用可能です。しかしハイバイ3の方はインナーテントをフックで吊り下げるタイプなので、インナーテントのみでの使用は不可能です。しかし逆にインナーテントを取り外してフライシートのみで使用することができます。簡単な日よけとしても使うことができますし、 250cc 程度の小さいバイクであればこのように上からかぶせることもできます。6、重さについて。クラウドアップ2のペグやロープなどを含めない最小構成時の重さは 1133g と超軽量で、一方ハイバイ3の方は付属品全て含めた時の重さは 2628g、 最小構成で 2459g となります。一番最初にお見せした大きさの違いやポールの数を踏まえると、ハイバイ3の重量が重くなるのは仕方のないことかなと思います。7、
最後に価格を見てみます。クラウドアップ2は7月22日現在、安い方で 13,900円、今回紹介している方が 17,900円となっています。価格は時期によってかなり変動しており、安い時期は 13,000円程度になることもあります。ハイバイ3は今現在種類が1つしかなく2万900円となっています。ここで注意があります。ネイチャーハイクのテントは各社から販売されていますが、古いバージョンやアップグレード版ではないものをあたかも現行版のように見せかけて販売している業者も多数存在します。きちんと見てから購入することをお勧めします。今回僕が概要欄に貼っている購入先はネイチャーハイクの公式のページなので、まず間違いないかなと思います。ということで、いかがだったでしょうか。ネイチャーハイクのクラウドアップ2とハイバイ3の比較でした。毎度同じモロケンのフリートークなんですけれども、まず最初に、この動画はですね、めっちゃくっちゃ案件っぽいんですけど、案件ではありません。アウトドアメーカーの方はですね、モロケンはこんな感じの動画作れるんで、ぜひ案件の方振ってください、お願いします。話を戻すと、最初に言ったんですけれども、どちらのテントも一長一短があって、どっちがおすすめなのかっていうのは言えないと言いましたけど、向いている使い方っていうのはあると思います。例えば1人でしか使わないのであればコンパクトなクラウドアップ2、2人で使うのであれば大きな前室がついているハイバイ3、日本一周で使うのであれば組み立てが簡単で軽いクラウドアップ2、雨の日に快適にキャンプしたいという方はハイバイ3といった感じです。今回紹介した2つのテントは用途が違いすぎて、車とバイクを比較しているようなものだと思います。車は雨には濡れないけど価格が高かったり置き場所に困ったり、一方バイクの方は安くて小さくて小回りが利くけどできることは限られてくるといった感じです。今回紹介したこの2つのテントの購入先は概要欄の方に貼っています。またこっちがハイバイ3を詳しく解説した動画、こっちがクラウドアップ2を詳しく解説した動画になります。気になっている方は2つを視聴してみて検討してみてください。ということで、次の動画でお会いしましょう。ではまた。